声から鳴り響きます。ダウンワン。WBC 世界フライ級タイトルマッチ、その戦いが始まりました。ピンクのグローブにトランクス、積極的にジャブをポンと出していきました。こちらがシャッター引きをもらいましたが、このフェンテスはですね、距離は長いと思ってもどんどん前に出てくるから逆に縮まっていきますよね。まあ、ですから、まあ、比嘉からすると無理に入っていこうと思わなくても自分が届く距離になりますから、はい、最初自分から積極的に行きましたが一発もらいましたよね。そうなんですね、ちょっとそれが怖いところで、はい、やはり当てよう当てようと気になっていくと、やっぱり自分 もらパンチをもらってしまう危険性ありますから、はい、まあ、初めはもう相手のパンチの流れを読めるようにね、しっかりまずは相手のパンチを見たいところですね、はいはい、焦ることないんですよ。今村田さん、打ち終わりでフェンテスが右を出してくるんですね、はい、これを警戒したいとボディトレーナーは話していましたが、さらに強烈な左のボディクローを、この挑戦者フェンテスは相手が打った後に右を隠すというやり方ですからね、はい、比嘉の内折り割りの右だけは注意が必要です。その中でボディからフックという比嘉得意のコンビネーションも見せています。ただ挑戦者のフェンテスの方がどんどん前に来てますから、はい、まあ、比嘉とすると噛み合ってやりやすくなるはずですからね。そうですね、世界タイトルマッチは比嘉自身は3度目になりますが、初めてこのアグレッシブな好戦的なファイターを迎えることになりました。ガードを固めている比嘉、前に前に、やはりチャレンジャーはチャレンジャーらしく攻め込んできます。ですが、あ、左が入った、左が入ったぞ。ダメージはどうだ。あ、右を返してきます。上手に必要はありません。